でも本当にそれくらい好きなんですよ。なのでおすすめです。私はセブンイレブンの親子丼と中華丼がすごく好きです。中華丼？何？あんかけ中華みたいな、あんかけ丼みたいなやつ、2分の1の野菜が取れるみたいな。すごく好きで、これめっちゃ美味しいです。いただきます。今日は本当はモアナを見ようと思ったんですけど、私が髪の毛が全然乾かなくて、そう、モアナ一緒に見よう配信をしようと思ったの。でも全然髪が乾かなかったから諦めました。なんか美味しいんですよ、すごく。今日めっちゃうどん食べたい気分だったの。そう、でも我慢した。本当に今日のお仕事終わりにもううどん食べてから帰ろうかなって思うぐらい、もうみんなにまた今日も謝ろうって思うぐらいすっごいうどんが食べたかったんですよ。そう、でもいや、モアナ見ようと思って、早く帰ろうと思って、モアナ見るために。早く帰ろうと思って早く帰ったんですけど、普通に全部間に合わなかった、うん、だから結局見てない。まあ結局まあうどん食べなかったっていうだけで、まあ、モアナありがとうって気持ちです。ホクホク。モアナのおかげでうどんを食べずに帰ることができて、みんなに謝らずに済んだので、小麦抜きをしてるとか炭水化物を抜いてるとかじゃないんで、全然体重に変化はないんですけど、
通にご飯、その分ご飯を食べてるって感じ。白米今日のジュース。むしろめっちゃ食べてる白米。おいしい。皆さんが好きな丼物は何ですか？私丼であればあるほど好きなんですよね。カツ丼も好きだし、中華丼も好きだし、天丼も好きだし、親子丼も好きだし、海鮮丼も好き。ネギトロ丼も好き。あと何があるかな。海鮮丼はでもずるくない？それはちょっとなしで。ダメだよ。それはもう一番うまいに決まってるから。あ、ソースカツ丼もいい。私昔めっちゃこの人と食の好み合うじゃんっていう友達がいたんですよ。そうめっちゃ合うじゃんって思ってたんですけど、その子は普通に私と食の好みが合うんじゃなくて普通に何でも食べれるただの女の子だった。普通になんか嫌いなものがない子だった、ただ。私なんだっけ、中華行ったら絶対天津飯なんだよねみたいな、え、わかるみたいな、めっちゃ好み合うと思ったけど。普通に何でも食べる人だった。麻婆豆腐もダメです。でも私辛いから。ピッチャーさん11周年クマありがとう。あと一つ、もしかしたらちょっとわからないけどっていう感じなことを皆さんにお伝えさせていただくんですけど、先にまあここ何日間か本当にレッスンだったりいろんなお仕事だったりのあれでもう足がね、私棒なんですね。本当にで今日ちゃんと病院に行ってきたんですよ。そしたら、まあ様子見てくださいみたいな、こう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 いう理由でちょっととりあえず一旦様子見てくださいみたいな、って言われまして、その明日の
椅子の高さがどれぐらいのものなのかとかもわからないし、そう、そのレーンの大きさがどれぐらいのものなのかとかもわからないんですけど、もしかしたら明日ちょっと明日明後日あのもうピョンはずっと座ったままかもしれない本当にごめんマジで。あ、全然歩けないとかそういうレベルじゃないんですよ。はい、全然今日だって、はい、普通に歩いて帰りましたから。ただ一応足を使う職業なものでこれからの本当に申し訳ないけど握手会写真会は座っても座っててもできるものじゃないですか。でもあのステージに立つってことは立ってないとできない、ステージで踊って歌ってパフォーマンスすることは立ってないとできないことなので、そちらに照準を合わせたい。まあ初日決まってないんだけど初日決まってないんだけど、うん、なんか本当に時と場合なんですよね。なんか急に痛いってなる。なんか爆弾ずっと抱えてるみたいな気持ち。すごい。今日も普通に踊ってたけど。絶対ダメ。絶対ダメではないけど、安静にしてた方がいいレベル。ちゃんと踊ってた。気をつけて。はい。マネージャーさんがめっちゃ優しく対応してくださって、こうこうこう言われましたみたいな、そう今日もう朝行ってから病院行ってからリハ行きますって言ってたから、そう、もうでも時間的にその病院行ってすぐにリハに行かないとリハに間に合わない時間だったんですね。でとりあえず病院行ってすぐにマネージャーさんにお伝えして、でももうその時にはもうレッスン場に向かってたんですよ。したら今日どうしますかみたいな、全然そのなんか今日は振り入れみたいな感じじゃなかったので、そう全然もう本当に無理しないでくださいみたいな、めっちゃ優しくて、なんかすいませんと思ってなんか優しい本当に
そのマネージャーさん、私が連絡したマネージャーさん、別現場のマネージャーさん、今日担当する現場が別のところだったんですけど、もうすごい連絡くださってめっちゃ優しいって思いながら、リハに向かいました。絶対に無理しないでください。文面から伝わる、めっちゃ心配してくれてるかも。なんかすいませんって気持ち。本当に明日どうしよう、服装迷う。なんか持ってると思ってた服がどこに入れたか覚えてなくて、そう迷ってます。写真会ってどんな感じなんだろうっていうのが分かんないから、本当に申し訳ない。何とも言えないんだよね。そのあれを座ってとか立ってとかっていうのもなんかもう分かんなすぎて、仕組みも変わってるし、なんか昔はパーって迎え入れてブースの中に、じゃあ写真撮ります、はいチーズカシャで、ありがとうございますみたいな、そうでバイバイみたいな感じだったんですよ。だからその迎え入れる瞬間とありがとうございますって握手してる瞬間は立つんですよ、立ってたんですよ。過去私の写メ会、でもだから私座立てないってなったら、立てないっていうか、ちょっと立つのセーブしたいってなるってことは、要するにあのファンの方、私がずっと座っててファンの方が座ってありがとうございますポーズして写真撮ってありがとうございます、ファンの方に来てもらうっていうことをしなきゃいけないんですよ。そう私の握手の、いやでもそっか、あれがあるから、え、写メ、え、どうなんだろう、これ終わった後、え、わかんない、立たないと握手はできない、いやちょっとわかんなくて、その今回のブースがどうなってるのか、そう、その時はそらさあのコロナ禍がではの前、全然前だったから、コロナの前だったから、その透明シートみたいなのもなかったんです。そう、でも今握手会がまだ透明シートがあるってことは、はいポーズってやって、でここで握手してありがとうになるのかなと思って、そしたら私ずっと座ったままでも
みんなに来てもらうってことをしなくてよくなるからいいのかなとかって思ったり、ちょっと分かんなかったりしてます。ごちそうさまでした。空っぽ完食。いや、あのね、本当に普段だったら全然立ったり座ったりできるんですけど、マジで今負荷をかけたくないっていうレベルです。でもちゃんとお薬はいただいてきたんで、あの、私昔シャメ会経験してるので全然仕組み、昔の仕組みを知ってます。どうなんだろうね。でも今回ちょっと分かんないんで何とも言えないです。ごちそうさまでした。食べ終わった。いや、まさかね、足をぎっくり腰にやって死にそうな。あ、ってことは明日明後日の予定なくなったってこと？じゃあ握手会来れるってこと？握手会、写メ会。お、ありがとう。そう、受付、あのさ、こないださいただいたショールームのさ、あのスケッチブックに書いとこうかなと思って、受付のところにスケッチブックのやつで、本日ぴょんさん、座りぴょんですすみません、座りぴょんです。ぎっくり腰って歩けなくない？痛すぎて家からで、だってぎっくり腰したことないからわかんない。ごめんね。いや、本当に何着よう明日。腰を痛めたことはありますよ、私も。はい。でもぎっくりちゃんにはなったことない。やんのかな。前髪邪魔テカテカマン見て。スケッチブックとかないのかな。明日のかなさそうだな。持っていこう。持っていこう。うん、持っていこう。持っていく。でかいんだよね、意外と意外とでかいんだよね、うん、どうしようかな。
眠たいめっちゃ眠たい。寝るか、早いけど服選ばなきゃだし。お風呂入り終わった。ちょっと待って、明日私何時にさ起きるんだろう。写真会楽しみ。久しぶりだからね、本当に。え、朝早くない？本当？本当だよな。4時からだもんね。でも4時半とかには終わるんで。24日一部、え、嬉しい、待ってます。あれです、私24日はセーラー服です。早く寝るわ。一旦すっごい顔してた今。一旦メール書こう。メール書いて配信終わりますってやって、で服考える時間に入る。12月は部によってサンタとトナカイ変わる。どっちかがどっちかで、どっちかがどっちか。うん。なんかメール食べ物の話しかしてないな。
じゃあ15分になったら終わります。ちょっと今メールタイム待ってね、あとちょっとで終わる。自撮り選んでなかった。そう、あれです、新しい生写真のオフショットを載っけます。そして新しい生写真のオフショットをインスタに載っけました。そして今日はいいツインテールの日なので、まあ皆さんの好きなハルピョンのツインテール写真をぜひハッシュタグいいツインテールの日、そしてハッシュタグ橋本春菜ってつけてつぶやいていただけるととっても喜びます。え、本当に眠そうじゃない？すごい今私本当に眠い。でも明日の服何にも決めてない。全然眠い。私もつぶやかなきゃ。そうだよね、みんなにお願いしてばっかじゃなくて私もね、ハッシュタグツインテールの日をつけて、いいツインテールの日をつけて投稿します。寝る子は育つ、寝てだって。私育たなかったんだけど、いっぱい寝てたのに、おかしいな。なんでなんだろう。え、本当に眠たい今。もう今日は寝ようかな。で明日めっちゃ早く起きて服考える。あり。今日だからさ、そのリハに行く前にさ、病院に行ったからさ、そのリハの時間よりも全然早く起きているんですよ。そう。で多分土日前だからってみんな いっぱい人いて、患者さん混んでた。本当に、ね、まだだって10時だよ。発表10時に眠いって言ってんの、やばい。小学生。まだぴょんちゃんハートありがとう。やばすぎだよね。でこたつでは絶対寝ないようにします。はい、気をつけます。え、病院混んでた。なんか私も結構早めに出たつもりだったんですけど、開演ダッシュ？ん？開院ダッシュ？ぐらいの気持ちで行こうと思って、でもその前になんか開院ダッシュで行ったらめちゃめちゃ混んでて、え、そんな早くからなんか空いてるんだみたいな、受付開始してるんだって思ってびっくりした記憶があるんですよ。そうだから開院の5分前くらいにその通路
みたいなところをに入ってというか、通路みたいなところ、通路なんて言うんですか、まあその病院があるところに入っていって、でその病院のあのあれを見たら、掲示物見たら、なんかまあ15分前、診察の15分前から受付してますみたいな感じで、先に受付だけ済ませて、で私たちは、私たちはもうダメだって眠すぎて眠すぎて私たちはだれ一緒にお医者さん行ったの誰もうダメ、眠たい、本当に誰、起きた、今ので起きたわ、うん、そう、私はその早めに、まあ、ちょっと前、その受付じゃないや、なんていうの、病院が開くちょっと前に着いて、まあ、あの病院の近くでフラフラして、で、あの時間になったら入ろうと思ったんですよ。でもそしたらもう人が並んでて、え、並んでてっていうか、もう順番待ちのあれで順番待ってて、え？と思って、これは外フラフラしてる場合じゃないと思って、やばいと思って、てかさ、そこの病院の先生さ、あの前私が腕だっけ肩だっけどっか痛くなった時にもさ、そこの病院の行ったんですけど、あの絶対レントゲン撮ったら褒めてくれるんですよね今日も、いやー綺麗な膝ですねって言われましたはい、綺麗な膝の骨ですよみたいな、はい、大きい骨には全然異常ないんでみたいなそう、絶対に骨フェチなんだろうなって思います。綺麗な足とかだったらちょっと怖いけど、いや綺麗な膝の骨ですねそう、医学的に見ても綺麗なハルピョン、さすが、ありがとうございます。はい、医学界の中でもピョンは綺麗です。本当に明日服どうしよう、悩んでる、めっちゃ。なんで日曜日にしたんだろう、セーラー服。日曜の方が人多いかなと思ったんだっけ、全然覚えてない、なんかなんでか日曜日にしたな、あ、ちょっと、うん、眠いから寝よう、とりあえず早く寝て、全然眠くないやって思い始めたら服装を考えます。
はい。一旦ピョンは布団に入る。もうガチ眠い今。頑張って寝て、頑張って起きます。朝配信はするかも。メイクしなきゃいけないからね、どっちにしろ。はい、ということでランキングいきます。眠そうだよね、目が。なんでこんなに眠いんだろう。いっぱい動いたのと、朝早かったのと、昼寝してないのと、こたつあったかいのと、今ご飯食べ終わったからだろうな。なんか眠くなる要素の眠くなる要素全部入ってるみたいな気持ちです。はい、ということでいっぱいアラームかけて寝たいと思います。ランキングを読みます。1位てつやあったはるぴょん、大大大好き、ありがとう、私もだよ。2位てつだねいたあったぴょんずさん、ありがとうございます。3位サプライズレバーあったぴょんずさん、ありがとうございます。4位バージョン R さん、ありがとうございます。5位トラックやろあったゴリさん、ありがとうございます。6位ともゆきさん、ありがとうございます。7位たけにーさん、ありがとうございます。8位マックミックさん、ありがとうございます。9位マークンさん、ありがとうございます。10位あちゃこちゃん、ありがとうございます。11位ギャローさん、ありがとうございます。12位イバジョンさん、ありがとうございます。13位ナンスノさん、ありがとうございます。ということで皆さん本日は本当にありがとうございました。そうですね、本当に私はそうです、眠くて今もうダメなのでしっかり寝たいと思います。ということで、それでは最後にキャッチフレーズをして終わりにしたいと思います。はい、ウサギのようにぴょんぴょん飛び跳ねるのはハル、ありがとうございます。今日も自慢のラビットジャンプで5621盛り上がりの皆さんにきっと期待がお届けしちゃった無形出身アルピョンコタジオタルナでした。寝ます、ダメだ今日はもう寝ます、おやすみ、ありがとう。じゃあまたね、ちゃんと寝るわ。ちょっとほんと早起きするね。バイバイ、ありがとう、またね、また明日楽しみ。